皆さん大晦日どのようにお過ごしでしょうかということで、皆さんと一緒に大晦日を過ごしていきたいと思っています。ひよりんごです。すごい暖房の風が来ておりますけれども、大晦日といったら何ですか？紅白。そうですよね、紅白もそうです。あとは何ですか？お笑い。笑っちゃいけないやつ。ああ、そうですね、それもありますね。そしてまだありますよね、ボクシング、 K1、 なんだっけ、ライジン。それもあります、それもありますが、ちょっと蹴っちゃった。じゃあこちらがですね、お蕎麦です。年越し蕎麦をね、皆さんと一緒に食べていこうと思って買ってきました、セブンイレブンで。あのさ、今年コロナでさ、実家に帰れない人とかいっぱいいるんじゃないのと思ってさ、みんなと一緒に食べちゃおうと思っております。なんか大丈夫ですか、こちらの方ちょっと戻します、よいしょなんかめちゃくちゃオフですいませんね、本当に。年越しそばをね、家で。私もね、大晦日実家帰ってないんですよ。すごい暑い、すごい暑いです。加熱しすぎました。よし、そして私お蕎麦大好きなの、だから年越さなくても蕎麦食べたいんです。年中蕎麦が好き、うどんも好きだけどお蕎麦も好き。おいしそう、このね、みぞれ28蕎麦ってやつ、めちゃくちゃおいしいの。ちょっと見えないよね、ちょっと見せたい。よいしょと、はい、こんな感じです。おいしそう、おいしそうですね。戻りますということで、いただきます。年越しそばを食べていこう。なんか今年いろんなことがあったよね、いろいろあったんだけど、でもすぐに思い出せない今年あったこと、友達と箱根に行きました。 GoTo を使ってお泊まりに行きました。そして、外で追突事故というか単独事故、車の夜中の3時にダーンって音がして、私は急いでこう降りていって、大丈夫ですかって言いに行ったんですけど、警察に電話したのが私だったので、事情聴取に後日行ったりとかしましたね、今年はまず出てきた思い出がそんななんですけど、とりあえずいただきます。うん、美味しい、柚子が効いてて、みぞれが美味しいよね、大根おろし。あと私は何があったかな、なんかさ、もうコロナとさ共存して生きていかなきゃいけなくなってきたじゃないですか、いよいよ。だからもう気をつけながらもう生きていくしかないからさ、アルコールは持ち歩いてますし、マスクもできるだけ取らない。でもどこでさもらうか分かんないからね。あ、今年は最近の話になっちゃうけど、みかん狩りも行きましたね、人生で初のみかん狩り。あと LINE ライブっていう生配信サイトで配信も始めました。それも今年だ。あと何があったかな、うん、皆さんも年越しそばは食べてるかな、一人でも。実家とかがさ県外だとさ、やっぱり帰りにくいですよね。私さ、おばあさんとかおじいさんがいるさご家庭とかはさ、なおさら帰りにくいよね。年越しそばってなんで食べるんだろうね。
調べます。そもそも簡単に作れる料理であるそばをなぜ大晦日に食べるのでしょうか。それは年越しそばには込められた意味があるからなのです。 1. 長生きできるように、おそばのように細く長く過ごせることを願って食べられます。 2. 今年の不運を切り捨て、来年を幸運に迎えられるように。おそばは切れやすいため、今年の苦労や不運をきれいに切り捨てて新しい年を迎えるためと言われています。知らなかった。3. 金運が上がりますように。昔の金銀細工師は細工で散らかった金や銀を集めるためにそば粉を使っていたと言われています。そのためそばで金を集めるから幸運が上がると言われていました。だって。来年も無病息災でありますように。そばは雷雨にさらされても日光を浴びると再び元気になります。そのためそばのように何度も元気によみがえるようにという願いが込められています。だって。知らなかったね。勉強になりました。なるほどね。じゃあいろんないい意味があるんだ。じゃあ嫌なことがあったらそば食べればいいんだね。ごちそうさまでした。なんか大晦日ってなんだろう、すごく寂しくなりません？なんかなんだろうね、このワクワクもするんだけど、なんかこう鐘の音、除夜の鐘の音とかがなんか寂しくもさせる。だから人といない大晦日とかお正月とかってすごく寂しいと思うんですが、まあね、今年はコロナでそういう方が増えているんじゃないかなと思います。私も当日は実家に帰らないんですが、ちょっとね、日をずらして帰ろうかななんて思っております。まあね、今日を超えてしまえば1月1日お正月に入って、寂しいのも大晦日ぐらいなので、お正月になればね、テレビも面白いし、あと福袋もね続々届いてくると思うんですよ。なので1月は福袋動画が増えるんじゃないかなと思いますので、そちらも見てくださると嬉しいです。ということで皆さん、良いお年をお迎えください。本日もご視聴ありがとうございました。よければグッドボタンとチャンネル登録お願いします。ではまた次の動画でお会いしましょう。良いお年を。皆さん本日もお疲れ様でした。今日はどんな一日だったでしょうか。本当に今年終えられてよかったと思います。2021年も元気に過ごしていけるように精進しますので、皆さんもお体に気をつけて共に楽しく生きていきましょう。ということでバイバイ。